おう、匠お帰り。あ、ちょっと匠さん。いきなりなんだよ。なんでそんな仕事できるんですか？いや、もったいぶんないで教えてください。じゃあ耳貸して。いや、もう俺やめようかな。どうしたタイガ？いや、俺ずっと匠さんについてきたのに、この前仕事のアドバイス聞いたら、俺は女の子にモテるためにやってんだとか言われちゃって。あいつらしいな。いや、まあ、らしいですけど、真面目に聞いたこっちがバカみたいじゃないですか。ま、やめるならあいつ抜いてからだな。エピグリス持ってきて。はい。やっぱ仕事してたらかっこいいんだけどな。匠さん、はーい。俺させたい女でもいるんすか？ほえ？ら、この前モテんのが原動力。いける職人になんなきゃダメなんだよ。はじめましてで、こいつ仕事できるなって思ってもらえないと、一緒に働く人も不安でしょ。そういうことだったんですね。いや、ただの女好きだと思いました。はは